こんにちは、金黒です。 Apple Watch シリーズ3のナイキプラススポーツループモデルを開封します。Apple Watch シリーズ3が到着したのは10月11日にはもう届いてたんですけど、さまざまな事情があって動画の投稿できずに、この Apple Watch シリーズ3も開封せずにそのまま置いていました。以前 Apple Pencil を買った時に買って1年以上放置していて、開けてみたら初期不良だって、無償の修理が効かなかったという経験もあって、今回のこの Apple Watch シリーズ3は、まだ1ヶ月経ってませんが、到着して随分経ったものを開封します。最初にこの箱を受け取った時、ちょっとこの四角いこの大きさの形状、 Apple Watch としてはなんか箱の大きさが変だなと思いました。以前買った時は長細い箱だったので、今回はこういう四角い箱、ちゃんと Apple Watch なのか若干心配な感じがあるので、ここのパッキングリスト、ちゃんと Apple Watch が入ってるのか確認してみましょう。確かに Apple Watch シリーズ3のセルラーモデル入ってるようです。ただ返品に関しては製品受け取りから14日間っていうふうに書いてるので、返品受け取り期間はもう過ぎちゃいました。では早速開けてみます。こんな感じで入ってました。なんか黒いボックスみたいですね。 Apple Watch このナイキプラスシリーズ3って書いてます。このいつものこのきりしたビニールに入ってて、これはやっぱりカッターで開けます。結構高級感ある感じしますね。ちゃんと注文してた42ミリスポーツループのものになってるようです。色は私スペースグレーにしました。それでは開けてみます。ちょっと転がってました。これ本来こうあったのかな。スポーツループ初めて触ってみたんですけど、なんでしょう、確かにスポーツには良さそうなんですけど、本当になんかゴムっぽい感じで、なんか安いのだか高いのだかちょっとわからない感じの素材です。ちょっとこの保護フィルムのけますね。ディスプレイ部分も保護されて、このバンドの内側も保護されてます。一番気になってるこのスポーツループの付け心地確認してみましょう。腕を通して締めるって感じですよね。つけ心地は、スポーツループいい感じですね。今まで使ってたこのウーブンナイロンより、個人的には肌触りこちらよりこのスポーツループの方が好きな感じはします。ただちょっと見た目のデザインといいますか、この辺は好み分かれるでしょうか。そんなにこの黒だとそんなに違和感ないですけど、近寄ってみると、安っぽさあるようなないような不思議な感じです。もうだいぶ2週間以上放っておいたんですけど、ちょっと電源入れてみましょう。長押ししても、電源入らないかと思ったら、電源入りました。起動し始めますが、以前の Apple Watch シリーズ2は起動時間結構時間かかったんですけど、この Apple Watch シリーズ3はどうなんでしょう。やっぱり起動に結構時間かかりますね。起動すると各国の言語で iPhone を Apple Watch に近づけてくださいというメッセージが出ました。私とは iPhone 5S 使ってるんですけど、この iPhone 5S
起動して近づけてみましょう。何の反応もしない感じなんですけど、何なんでしょう。どうやるんだろう。近づけるだけじゃダメなのかな。これどうやるんだろう。Apple Watch 側でじゃなくて、この iPhone 側の、あ、立ち上がってきました。なぜか急に立ち上がってきて、これを iPhone を使用して、この Apple Watch を設定、これを続けるをタップすると、アップルウォッチをカメラに近づけてください。こちら、このアップルウォッチ側がこういう画面になって、この iPhone のこの画面、ちょっと光って見えにくいですね。こう、ちょっと見えにくいですけど、こういう画面とこのアップルウォッチ、近づけてみます。ペアリングが完了しました。バックアップから復元しようと思うと、やっぱりこのアプローチとのペアリングには新しい iPhone が必要ですって出ますね。ちょっと iPhone5S とアプローチシリーズ3接続できないのか調べてみます。 Apple の公式サイトで確認してみたんですけど、この Apple Watch シリーズ3の GPS プラスセルラーモデルは iPhone 5S 対応してないようでした。今更ながらこれに気づいていませんでした。この Apple Watch シリーズ3の GPS プラスセルラーモデルは iPhone 6以降でないとペアリングできないようです。ついに、まだこれ iPhone 5S1 年しか使っていないんですけど、 iPhone の方を買い替える必要があるんっていうことに今更ながら気がつきました。 Apple Watch シリーズ3を使うには、 iPhone 側は iOS 11を入れる必要があって、 iOS 11を入れるためには iPhone 5S 以降でないと動きません。さらに Apple Watch シリーズ3の GPS 版だと iPhone 5S とペアリングできますが、セルラー版だと iPhone 6以降でないとどうもペアリングして使うことができないということが分かりました。私はこの4インチのサイズの iPhone 5S が気に入っているので、現行でこの大きさだと iPhone SE ということになりますが、 iPhone SE はこの Apple Watch シリーズ3のセルラーモデルとペアリングできるようです。また Apple Watch シリーズ3のセルラーモデルの内蔵された SIM を使って単体で通信しようと思うと、 iPhone のキャリアがドコモ、au、ソフトバンクである必要があって、私が現在使っている Y モバイルでは対応できないので、どこかのキャリア乗り換えようとは思ってたので、この際 iPhone の側もちょっと iPhone 5S 使いたかったことが残念なんですが、 iPhone の方から買い替えてこちらの Apple Watch シリーズ3を使いたいとは思います。そしてパッケージに同梱されてたものとしては、こちら、取扱説明書といつもの充電ケーブルのセット、こちらが同梱されていました。今回は Apple Watch シリーズ3のナイキプラスセルラーモデルを開封しましたが、残念ながら iPhone とペアリングして使うことができませんでした。続報はまた動画でまとめたいと思いますので、よろしかったらチャンネル登録よろしくお願いします。それでは。